9月20日火曜日の全国のお天気をお伝えします。台風14号は東日本を東進しています。南北に連なる雨雲が東進しておりますので、昼過ぎまでは大雨暴風に警戒が必要です。横殴りの雨の降り方となりそうです。一方で西日本、日差しが届き天気回復に向かっております。ただこれまでの雨量が多くなっておりますので、引き続き危険な場所には近づかないようにしてください。全国的に今日は気温が大きく下がるところ多くなっております。体感差に注意が必要です。服装選びにお気をつけください。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。ぜひご利用ください。